そういうわけで今日はね、イントロからイントロドンしていこうじゃないかということで、一回僕が普段弾いてるようにイントロ弾いてみますね。いきまーす。こういう感じで僕弾いてるんですけど、結構なんかいろいろこうちょこちょこ入れるのが好きで、コードで言ったら CFG の3つなんですけど、一回その細かいやつを抜いたバージョンで弾いてみます。はい、こういうことですね。まあ最後ちょっと人差し指このこれ入れたんですけど、まあなんか味気なくなると思うんですよ。で、一体何をしてるのかということで、分解したいんですけど、こうまずこういう感じで入るんですよね。まずこれが大事なんです。まず人差し指どっちでもいいんですけど、この小指でこの音、これを入れることで、次に G にいた時にデデデデデデデってこのベースラインを弾くことで、あ、なんかちょっとバンド感あるやんみたいな感じになります。で、さらに次の F にいた時にこう弾いてるんですけど、このこうなってますね。こういう感じです。これは普通にここ弾くとなんか面白くないんで、こういう感じで弾いてもらったら、よりなんか雰囲気出るんじゃないかなと。はい、次Bメロ行きたいんですけど、まあAメロはさっき説明したあれで、大体わかると思うんで、Bメロは結構いろいろやってて、ちょっと一回弾いてみます。こういう感じで弾いてるんですけど、結構いろいろ細かいことやってるんですよね。で、結構僕も気分なんで、こう例えば最初のこれですね、このままあってもなくてもいいっちゃいいんですけど、これが好きなんですよね。このクーっていうんですけど、シンコペーションしてる反拍前に入るときに、まだこの C で言うた時のアドナイスのこの小指、これつける。これがもしないと、なんかこう、サラサラやん、血液サラサラやんみたいなことになっちゃうんで、これをちょっとつけてもらうということで雰囲気出る。で、まあ次はここも一緒ですね。食うときにつけるの好きなんです僕。これ僕が好きなだけなんですよね。まあそれが大事なんで、ほんで次が結構大事で、こう普通にこれ僕めっちゃ好きなんです。この G を押さえた時の中指でここの G 音まで持っていくんですよね。このまあな、これちょっと多分難しいと思うんで、なくてもいいと思うんですけど、全然いいと思うんですけど、あったらこういう感じで、ちょっとなんかおっ、こうベースがウィーンってやるの僕好きなんですよね。そのウィーンみたいな、それで雰囲気出るんじゃないかなと思って、はい、これでだいぶいけるんちゃうかな。これでいけるんちゃいますかね。どうですかね。
これでもう完璧に僕の癖が全て出てとる。ベタベタな